どうも大之助です。ということで今回もシャドーバース実況プレイやっていきます。なんかローテーションでグランプリがやってるみたいなんで、ネメシスの機械ネメシスですね。このグライアスが死んだ機械たちを蘇生してくれて、ものすごい盤面を作ってくれるんで、7ターン目ぐらいに一気に勝負を畳みかけるっていうデッキなんですけど、まあ4年生として A グループにサクッと進出してやりたいなっていうふうに思います。すいません、ちょっと喉がイガイガしてて、あの咳出ちゃったんですけど、まあ気にせず実況していきたいなっていうふうに思います。とはいえね、シャドーバースほど人生に無駄な時間はないから、なんか後ろでバックグラウンドでゴニョゴニョ人の声が聞こえるかもしれないですけど、英会話を隣で YouTube で聞き流しながらやってます。いや、今の環境って何が強いのかな。多分ロイヤルとかね、あの財宝ロイヤルって言ったらいいのかな、海賊たちがもう総量ばっかりの状態なんで、そっから始末って言ったと思うんですけど、ということでお相手者リッチャー、リッチャーなんだっけ、指導展開あのボストン戦隊の私は天界の花たくさんいるリッチャーかなっていうふうに思ったら、これはどうしようかな。ここだろ、全部激震の干渉3ターン目に悩ましいな、悩ましい。アニマルパレッターもいいけど、まあ全部変えようか。なんか引くでしょ、まあ、なんか引いた。とりあえず挨拶はよろしくね。挨拶はね、人として最低限の礼儀なんで。ウィスのカンドルさん、これだとまだスペルウィッチなのか何ウィッチなのか分かんない。お、イカトロンが来たぞ。これは次カシム、カシム行って、次実践の関数、シルビア返しましょう。後悔はしたくないから、あ、決めたから。激震の監修出したいけど、相手がなんか、これカシム生き残るんじゃない、生き残るんじゃないの。うわっ、かっこ悪いな。まあいいでしょう。激震の監修戻る。相手スペルウィッチですね。アニマルパペッターは、いやーけどメタトロン行きたいから、いいプレイヤー。ほぼ雷センスね。プレイヤーメタトロン。お、これプレイヤー。禁断の魅惑をあなたに。こいつはなかなか。禁断の魅惑をあなたに。まあまあまあ。悪しき燃えよ。離されな。行くぞ。アニマルパペッターとバーミリア。我が翼進めたい。早めに巡る。アニマルパペットとバーミディアで朽ちた巨兵をしまって、で7ターン目にシルザイル出して、されば生徒は文学である。試してやろう。アヘテイフなら人そのものと良き道を。おグライアス、これはここは朽ちた巨兵をお亡くなりになって、生まれた理由知らない。でもこっちはどっちか、でアニマルパティスタが無駄なく決まり。どうしよう、進化しよっかな。進化しとこうか。ここからだ。思い育ち望むまま、望むままにやるな。でキルザイル行った後、その次のターンにグライアスでマックス進行。言い過ぎた。じゃあマックスグライアスで終わりだ。相手読者のお供に、はいどうぞ。耐えられるか。どれに行くとは、話も曲も大展開。いいのですよ。うん、盤面も結構埋まってるから、埋まっちゃってるから。物語を取るゴミクズ。うるさすぎた。いや、これはドイツに進化するか。ペッパーリーグ。これで終わらせる。だけ強いから。みんなはどっちか進化。望むままにやるな。仕込んで。マックスぐらい。これ強いぞ。とかもうこの盤面で相手も、焦る必要はない。
110cc をグライアスを出すまで回らず。いいぞ。終わったようだ。もうなんかボスラッシュみたいな強いカードバンバン出す系の一気に楽しかった。さあさあさあ、こんな調子であと3連勝してやりましょう。さっきまで2時間近くピアノの弾き語り生配信してたんで喉がガラガラなんですよ。まあそんなどうでもいいか、興味ないっすよ。じゃあ何で言ったんやって話なんですけど、この喉がガラガラに枯れている言い訳とか弁明をしたかったんですけど、人が言ってたらロイヤルと当たりましたね。これ絶対大砲ロイヤル10中ハック発動。あの大砲ロイヤル遮ることさえ許しはしないわ。キルザイルいいねけど、本当だ全開。よっしゃ、メタトロン来た。いや、神器の移動よろしくね。かな一瞬の干渉欲しいんだけどな。おお、ナバの突き湯だ。ナバの遥かメンテラッシュ。厳しいなまあ次カシムから行くでしょ。神器の移動1枚返そう。相手先行で1ターン目から動くのマジやめてほしいんですよ。潮風が恋しいね。強いんだわ。神器の移動後悔はしたくないから。これ2ターン目に決めたから。このままもうそれだけで全部決まってますから。次アニマルパペッターから行こうか。神器の移動帰ってきたな。なんで大海原を突き揺る。海原。そこだ。いやー非常に愛おしいね。そこだ。かっこ悪いな。次ユーラの方行こうか。海原かけてたら。不器本当。神らしいだろ。次メタトロンに添えて何か出したいけどな。てくれないかな、なんかいい感じのカード。メタトロンだって。腕の見せ所だ。入れてくるじゃないか。相手靴履かせて自爆。相手してくる。相手財宝カードめちゃくちゃきついよな、使った。クーラー補充してくる。ミスったか。どうでもいい。まあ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 。まあまあまあ。今のカード。燃えよ。ただされよ。行くぞ。我が翼。ただす炎。アニマルパペッターWってるから。アニマルパペッターWの後の7ターン目神器の移動を回す。エターナルドグマ。エターナルドグマの回復また戻すと。早い父よ。はあ、結びの時。ちょっと悠長だな。ちょっと悠長銀行だな。さすがにこれはアクションパターンじゃないんだ。貴族どもには猫に駒。え、進化相打ち？ザクザクだ。いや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 。ちょっとなめくしてますね。次の演目決まり。どうですかな。これウーラのせい消しちゃおう。ザナ見やがれ。不器本当。神らしいだろ。進めたり。けど一応ちゃんのシルビアがいるからもう進化切っちゃおう。へえ。進化切っちゃおう。進化切った。ここからだ。みんなはどっちが好き？相手のことだから多分船長とか恐れて乾くしまあまあいいでしょう。もう7番目だろ。神器の移動で神器の移動でドロー進めよう。こっちはスルザイルもしくはなんだっけ、顔面にぐちゃぐちゃライオネル親方のグライアス、グライアス、さっきをグライアス。
する主をグライアスまで聞いてくれないとお話になれない。あいつ7ターン目であいつ出してくるんじゃないかとして、あのドラゴシップ、ドラゴシップじゃないわ、進化して疾走持つやつ、恐れて乾く良き道、これウーラも残るんじゃない、さすがにターミネートマシンベアは残さないですよ。え、残すの、これちょっとアクシュアリンコパターンじゃない、それはちょっとナメジロウでしょ。次の演目決まり、進化しようか、これで終わらせる、くどい、これオリジン&スプリア行っちゃって、これか、いやオリビエ行っちゃおう、いやオリビエ行ったらマシンベアの能力を殺せないだろうがって言ったら、ここはカシムで全員の能力1枚、はい、後悔はしたくないから、お、なんだ、お、切り替える、決めたからチック、これいいんじゃない、さすがに相手なめくしすぎたでしょ、オリビエ&スプリア、甘ぬく海に心のままの悪徳を、愚かだな、悪意、悪徳、自由の証、貴族どもには猫にコバ、どうでもいい、進化って人類メイド、やっぱりキルザイルでしょ、さすがにかっこ悪いな、俺の場のカード、アニマルパペッターでも残るもんなら俺の勝ちだぞ、おしまい、いやこれはキルザイル出して、これキルザイル出して届くよね、アニマルパペッタで回復するから、呪いを取るゴミクズ、じゃあ思ったよりはやるみたいだ、じゃあ見ろ、ほらちょっとプレイングでね、やっぱね関係できたらね芝居してしまうんですよ ね終わったようだ、自分の才能が怖い、はい、わかりやすく調子乗る、いやけど先行で相手稲原からのなんかなんちゃらの報酬、でもあの海賊2連続にされてあそこからよくまくれました、相手がねなんか、まあ、こっち高校になってくれたっていうのも、あの方の進化効果をどんどん発揮できるから、で次相手エルフ、エルフってことはあいつか、指導展開発動、邪魔するなら引け、バカシオカミホズミ、もう一回出てくるから、次の移動は返せる、次の補充カードが多いのはありがたい、舞い戻る創術で、次のが多かったらその分それで次のが戻ってきた、よろしくね、コスモスタンドどんどん出してコスモスタンドに戻ってきましたから、禁断の魅惑あなたに、またこのザリーだ、接近の監視、殺していかそう、一応ね一通発生ここにいる、いやけどベネディクションカンバーバッチの可能性もあるから、アニマルパペッターの3人とも禁断の魅惑あなたに、だけどこれ残ったということはアニマルパペッターの魅惑決まり、これ前元で掃除する、そんなこと超絶打っておくか、いや残しておきたいな、
それを着ていいのですよ。エネディクションカンバーバッジが出てきたらすごい悲しい気持ちになるからやめてほしいんだけど、バカショウカミ補充もできないでしょ。不足の説明で、ちょっとロンと歴史の感じかな。驚愕の叫びが一夜の話題。焼き焦がす。カードの数が出せないから、恐れは料理の大好物。それなら別にいいわ。とは言ったものの、どうやってセルしよう。意外と強いぞ。神器の移動、神器の移動なんだけど、これグリフィンシーズンに移動ないし、エターナルドグマにドローしたらトイレがパンパンになっちゃうから、大体ちょっとパンパンに行くやん。行くぞ。神器の使うか、こいつも機械カードだったりしたらとても嬉しいんだけど、そんなことない。まあ7ターン目これクルザイルいくでしょうから、記憶の叫びが一夜の話題。甘く見るなよ。恐れは料理の大好物。大丈夫、そんなか美味しいのあるのか、さすがにあるよね。もう一枚神器の移動で使った。フルザイルってセイラがパンパンになってたけど、フルザイル出したらだいぶグライアスの割に高かった。来るか、来るか。いっぱいぼんやりさせるゴム。ポジに1回だけでもできたら十分か。転がない。貪欲、私を求めて書き込む。作られた全てに意味があるから。ビニの教頭では、お前先誇る純白の牙燃え尽きろ。野生の牙に理性を飾る。風はある、もう吹いている。さあどうする。作られた全てに意味があるから。風はある、もう吹いている。このスパングは倒せるんだよ。無能に劣るゴミクズ。風に散る。風はある、もう吹いている。ここからだ。ならば廃棄にわきまえろ。オリアンドスーディアが燃えたら悲しい、悲しい。グライアスのバリューだな。あー、次グライアス2連打したらだいぶ相手も、やられなければ。ビニなる教頭。ああそうか、証しを借りる。ではお会いそで。うわ、これ切り替えで、切り替えで変身させられるのか。お腹が丸くなってしまいます。そしかピアッシーなしの効果で。風はある、もう吹いている。殺していかぞ。あ、まあそれなら別に燃えていいや。燃えていいけど、暗いやつ出してターミネートマシンベア、それもう使うしかないよな。行くしかねえよ。風はある、もう吹いている。
風はある、もう吹いている。次相手が何か守護とか出そうもんならオリビエで、このターンにさすがにリーサルはないでしょう。いやけど言うて相手8点出したらいいのか、盤面に引き出す。振り出してる。我が身は神秘の注目なの。あと1点か。相手が9だからあと1点出たら俺の負けか。作られた全てに意味があるから。うわ、出るじゃん。そう。甘く見るなよ。そうだよ。一人見させないから。間違えた。14点だな。くそー、ちょうどじゃん。大したものだ。相手の守財度を変身させられてなかったらってことか。というか俺が舞い戻る装置をデッキ部材度を戻しておけば。だけどそんな打つ暇あったかな、そういうのあったかな。負けちゃった。くそー、ホズミ本当にこんな外役カード。俺の怒りにこうして、今ちょっとカレーに似てたんですけど、カレーもグツグツに、グツグツに煮込めてたんで、ちゃんと食べてみて。ネクロマーサーと、ラストワード、ネクロか。指導展開、発動。恋つなぐため、僕は来た。いいじゃん。悪くない程度。変身とか消滅があるっていうことを覚えておかなきゃいけない。よろしくね。まあけど、ネクロマンサーは、ネクロマンサーは消滅とかない。恋の始まり。ご主人様まだかな。ラストワードネクロですよね。スタイルいいじゃん。禁断の魅惑をあなたに。お。スタッフ編を放送する方がいいかな。ロロロ。ここで何かいいのですよ。いいやつ。なる神。ラストワード着実に。アニマルパペッサーで、もうアニマルパペッサー、次の演目決まり。お、早く会いたいな。アニマル壮絶を朽ちた巨編やるのか、キルザイルやるのか。これは朽ちた巨編でしょ。甘いっきり。バディ落ちるけど許さない。でもこれ5ターン目に切ったら一瞬出しそうだな。だったらキルザイル処しておけばよかったか。休日ロードをお断りで、でレイゴンの逃走で俺の顔面に攻撃でしょ。一緒にやってあげますね。おしまい。じゃあスペアマスターで、ああいいじゃん。ギルネリーゼ、じゃあ外れるか。か。スキャットリーパー。なんかカシムあたり引いてくれたら嬉しいんだけど。それか。お、それだけ？ありがたい。これはありがたいぞ。どうしよう。だけどさすがに EP。貪欲。私を求めて書き込む。回復した方がいいでしょ。行くぞ。私以外はたっぷりと、ね、の監修のステータス、あの攻撃を掴むために2体とも残すっていう方法もあったか。次フレイヤ、いやけどフレイヤだけで終わる可能性も高いぞ、この程度は。だったら口先を変身か。なんて恋。え、マジでやったぜ。相手相当手札事故ってたんだな。変な声出た。えって。よっしゃー。終わったようだね。あと1勝したら、ラウンド A に、決勝ラウンドに行けるか。ラウンド1の A グループか。結構いいじゃん。やってんじゃん。いや、ちょっと、ラストワードネクロとガチンコ勝負したかったっていうのもあるけど、まあ、勝っちゃったからね。まあ、この結果はまだ続きましょう。当然の成り行きだったけど。おっと、なんかちょっと可愛いやつ来そうです。指導展開、発動。今度こそ、お前の目はしてかないですよね。ここで突き止め。よし、高校でメダトロンが来てたのは相当偉い。
今のパトッパー確かに2ターン目に動けるカードがない。2ターン目に動けるカードが引けてない。これは相当まずい。よろしくね。1ターン目から動くのはやめろ。リセージャーを断りで。あ、いいね、プレイヤー。プレイヤーアニマルパペッタ。いやけど、アニマルパペッタを残していくの。パトロンでいいんじゃない。悪しき燃えよ、ただされよ。準備を命令させていくのか、それともアニマルパペッターを使っていくのか、非常に見どころなんだけど。風貌魂発見です。風貌魂発見です。これウーダのスで、これウーダのスで来ちゃおうぜ。武器奔放進めたり。神がしいだろ。相手のドローとラストワードを使う。いい動きができてるんだ。次、いい感じのカード。もう帰るよ。まあ、オリビア&イチエチ&シュージアもいるからガンガン進化する。ワードこれまだ5枚もいってないでしょ。深淵の大佐を早めに出して。お禁断の魅惑をあなたに。悪しき燃えよ、ただそれよ。これもこっちのメタプロン行くぞ。我が翼、ただす炎、進めたり。あ、考えたらアニマルパペッタ出した方が良かったか。いや、けどアニマルパペッタを出したら HTP のはまらなかったから、まあいいか。不要必要はもう決まってる。スプンデットはここで使ったのか。油断をするな。命がそこに余っている。こいつ、カバープラス3つなのか強いのか。もう帰っていいですか。何その良き道を。あ、また全然理解がいけない。これが相手ユーモー魂発見です。ユーモー魂発見。切り替える。次の演目決まり。ここからだ。これで都合の我が翼進めたり。望むままに。くどい。あれこれ、ね、もう帰るよ。もうグラフ1だ。もうこれいったでしょ、さすがに。これ相手全部処理できないです。ラストワードの回数はすごい増えたけど勝つか。いやけどこれ死に相手がラストワードに稼いでキルベルスとか出して百鬼の頭領まかりこすえ。遊びはしまい。だからキルザイルで何だ。遊びはしまい。良き道はだって相手ラフ1ですよ。遊びはしまい。主人様まだかな。悪くない。よっしゃー、悪くないだろうって褒めてもらいました。静かにして。じゃあ4連勝しました。4連勝だね。5戦中4勝しました。終わったようだ。じゃあ A グループ進出ということでね。まあやっぱ久しぶりにやってもね腕が衰えてないということが証明されたということで今回は以上。バイバイ。